ロシアのウクライナ侵攻後、絶対にないは、過去の言葉、中国の台湾海峡での大規模軍事演習で、米中空母決戦を徹底検証してみました。今回は、この、米中空母決戦徹底検証を詳しく見ていきますね。J20 戦闘機を艦載可能にするのか、気になるところ。F-35C ステルス戦闘機空母へと変化していくのか、アメリカの空母事情も見ていきますね。以外に、高評価な中国ステルス戦闘機 J20 欠点が超大型なのが、ネックになっていますね。2022年8月4日に、中国は、アメリカのペロシ下院議長の台湾訪問を容認しない姿勢を内外に示すために、台湾本島の周囲を覆うような形で、6カ所もの空海域での軍事演習を挙行、日本の排他的、経済水域内に、短距離弾道弾5発を落下させた。軍事演習初日からのこの事態に、日本国内からは、中国を非難する声が多数上がっているが、日本政府としては、そこまで強硬な抗議を行ったとも言えず、見方によっては、形式通りの対応に始終したようにも感じられる。そもそも、中国側は、日本が自らの排他的、経済水域内に短距離弾道弾が落下したことを問題視していることに対して、そのエリアを、日本の排他的、経済水域とは認識していないとの見解を示し、台湾を含むその地域全体が中国のものと言わんばかりだ。もし、仮に、日本の民間の船舶等に、これらの短距離弾道弾が被害を与えるような事象となっていたとするならば、他国であれば、軍事衝突に発展しかねない事態だと思えるのだが、中国が、そのような感覚を持ち合わせていないことが改めて伺えた。こうした状況下から、わずか11日後の8月15日、再びアメリカの議員の一団が台湾を訪問したため、中国軍もこれに向けて再度軍事演習を行ったと発表しており、台湾海峡に艦艇5隻、航空機30機ほどが動員されたことが明かされている。15日の中国軍による軍事演習の規模そのものは、4日から行われたものに比すれば、はるかに小規模なものだったとも感じられるが、台湾をめぐる中国国内からの強硬姿勢を求める声に応じる意味でも、威嚇を実施したのだろう。当の台湾で、こうした中国の軍事演習実施が、どのようにとえら得られているのかといえば、大半は、単なる威嚇に過ぎず、実際の戦闘にまで発展するという意見は少数派で、すでにこうした事態に慣れているかのようだ。今回の一連の中国の軍事演習のきっかけとなったペロシ下院議長の台湾訪問に際しては、アメリカ海軍はフィリピン海へとロナルド・レーガンらの空母打撃群を進出させて、中国軍の情報収集に従事させていた。こうしたロナルド・レーガンらのフィリピン海への進出に対して、中国側のインターネット上などでは、自国軍のミサイルを恐れて、それらが退避したというようなデマが吹聴されて広まっていたことも指摘されている。逆に、中国側も現在保有、収益させている2隻の航空母艦、遼寧と山東を、最初の軍事演習には参加させており、アメリカ海軍が、ロナルド・レーガンを差し向けるのならば、自分たちも対抗するという姿勢をちらつかせた。こうしたアメリカ海軍、中国海軍の双方が、航空母艦を今回の一連の流れの中で投入したことから、一部では、両軍のこれらが実際に戦闘に及んだ場合、いかなる展開となるのかを予想する議論も高まりを見せていた。ロナルド・レーガンが搭載する主力戦闘機は、第4世代機である F-A18F、F スーパーホーネットであり、ステルス機ではないもののおよそ800キロメートルもの超射程を持つ LASM、
AMG-158C 空対艦ミサイルを実装可能である。このため F/A-18F、F スーパーホーネットが中国海軍の遼寧、山東を撃沈可能な打撃力を持っていることは間違いはないが、中国軍は多数の自爆ドローンや爆撃機、地対艦ミサイルを沿岸部から放つことが予期される。それらの攻撃がロナルド・レーガンに向けられた場合、護衛のタイコンデロガ級巡洋艦やアーレイバーク級駆逐艦の艦対空ミサイル等である程度は迎撃できても、それらの数を超える砲火攻撃を受ければ撃沈される可能性は高い。現状では、アメリカ海軍のロナルド・レーガン等の大型原子力航空母艦は、艦載機の搭載数や、その兵装の搭載量や質の面で、中国海軍の遼寧や山東を上回ってはいるが、自国近海で戦える中国は、それ以外にだ優位にあると言えよう。そうした状況を勘案した場合、アメリカ海軍のロナルド・レーガンとはいえ、と、各種の飽和攻撃にさらされれば、安全とは言えず、むしろ的が大きい10万トン級の艦艇ゆえに撃沈される可能性は、限りなく高まると考えられる。そのため、ことに、自国の近海で戦える中国軍にとっては、わざわざ、遼寧や山東等の航空母艦を戦闘に参加させる意義は薄く、これらの大型艦が撃沈させられることの影響を考慮すれば、台湾海峡に投入することは現実的ではないと思える。軍事問題を扱う専門のシンクタンクとして、世界的に著名なアメリカの CSIS、戦略的国際問題研究所も、台湾有事が発生した場合のシミュレーションを分析中であり、今は、その X デイを2026年とした場合で進めているとされる。CSIS、戦略的国際問題研究所が、現在進行形で実施中のこのシミュレーションは、退役した軍や国防総省の幹部だった要員によって行われており、今年2022年9月までに行われた内容は、年末までに公表される予定となっている。この取り組みは、全体で延べ22回に及ぶとされており、すでに18回までは終了しているが、気になるこれまでの結果といえば、アメリカ側も、決して少なくない被害を被るものの、最終的には、中国の台湾侵攻は阻止されると見ている。そのアメリカ側の損害とは、どの程度のものなのかは、シミュレーションごとにより見立ては、異なるとはいえ、仮に、アメリカと中国とが、1ヶ月の戦闘に及んだ場合には、大型の原子力航空母艦2隻や数百の戦闘機を喪失する恐れがあるという。これだけの損失をアメリカ軍が被ったとしても、中国海軍も、また、150隻を超える艦艇を失うことになると、CSIS、戦略的国際問題研究所のシミュレーションは予測しており、これは、中国海軍が戦力を失うことを意味するとしている。これらの CSIS、戦略的国際問題研究所のシミュレーションによれば、初戦は、中国軍が、アメリア軍を、中長距離弾道弾等で攻撃し、打撃を与え、台湾を制圧するための上陸部隊を、2万名を超す規模で送り込んでくると見ている。中国軍の陸上部隊は、台湾側の守りが、比較的に薄いと、おぼしき南東側から上陸し、滑走路や港湾施設等の重要インフラを抑えつつ、首都の台北に向けて北上すると予測しているが、この上陸部隊の兵站線をアメリカ軍破遮断するとしている。台湾海峡を渡って補給物資を揚陸させようとする中国軍の艦艇に対し、アメリカ軍は航空機等からの対艦巡航ミサイルや攻撃型原子力潜水艦による攻撃でそれらを撃沈して、
上陸した部隊の行動を抑止することが可能だと予測しているわけだ。中国側が最大限に優位に台湾への上陸を進めた場合でも、面積からすれば台湾全土の約3割強を支配下に置くのみと考えられており、中国が思い描く全体の占領の目的は果たせず、戦略的にはアメリカ側の勝利だとされている。ただし、個人的にはこうした CSIS 戦略的国際問題研究所のシミュレーションで、台湾に上陸した中国軍が約3割もの地域を支配下に置くというのは、今のロシア・ウクライナ戦争でロシア軍が約2割のウクライナ領を制圧していることより多いことが気にはなる。それを考えれば、台湾の3割もの面積を制圧されるという想定そのものは、決して楽観視できる事態ではなく、台湾の中にある親中勢力がアメリカや現台湾政府の意に沿わぬ行動を起こすには十分な数字ではないかとすら感じてしまう。